皆さんご視聴ありがとうございます。MC の森山未来と申します。そしてナビゲーターの小池愛です。よろしくお願いします。お願いします。それでは、早速今週のピックアップアーティストを紹介したいと思います。菅原源章さんですね。はい。菅原源章です。よろしくお願いします。菅原さんはですね、いつも工業製品にも用いられる FRP 繊維強化プラスチックという素材を主に使われていらっしゃって、消費的なファッションをまとい記号化された人々の姿を通して移ろいゆく現代の表層やその実態のよりどころのなさを表現されるというアート活動をされていらっしゃいます。なるほど。そこに至った経緯はって言っちゃうとざっくりしてるのかもしれませんがそうですね、すごい現代ってものすごい情報化社会だと思うんですけども、なんかものすごく表層的にいろんな物事が、動いてるような感じがして、なんかこの実態のなさにすごい違和感を感じた時があって、でものすごい表面的に人を追うような観察をよくするんですけども、そこから物体の表面とかその中身があるのかないのかみたいな、そういう違和感から、制作を、スタートしました。はい、なるほど。FRP にそのたどり着いたなんかやっぱ経緯というのも、そうですね。プラスチックって日常にすごいもうたくさんある素材だと思うんですけど、生産されてはすぐに消費される、象徴としてプラスチックっていうものを捉えていて、その滑らかさとかそういうものにすごい魅力を感じて、で FRP という素材を使って制作してます。今非常に注目されていて人気の彫刻作家、作品にはキャンバスであるとか、インスタレーションいろんな形の作品がありますけれども、彫刻というとやはり菅原さん若手では非常に今注目されている作家かなと思います。人物の顔とか、その人物であることがやっぱ多いというか、それにやっぱ意味がある。そうですね。普段街に僕よく出たりとかも買い物とか行くんですけど、その時に見る人とかやっぱりどこかすごい近くにいるのに全然親しくないし、このなんか密集しているこの東京って、東京生まれ東京育ちっていうのもあって、そういう街のなんか空気感みたいなものに、どこか居心地はいいなと思う反面、なんかゾクッとするような、なんですか冷たさみたいなものがあって、でそれを表現するってなった時にやっぱり人というモチーフかモデルというのは一番興味深いというか。ちなみにこの作品はタイトルとかあるんですか？これはアガール4という作品です。アガール4。一人の女性が女の子という意味ですけど、なんか誰かわからないかったりとか、その視線をどこ向いてるのかわからなかったりとか、そういうものをダウンとかそのファッションの記号的なフォルムだったりシルエットを観察しながら制作しました。菅原さんの作品の特徴として顔がはっきりしてないっていうのがいつも、そうですよね。なんかバリバリバリみたいなのもありますよね。匿名性というのをすごいテーマにしていて、僕が知ってる誰かとかモデルさんを見ながら作るっていうよりかは、本当に漠然と現代を象徴するような女性だったり男性だったりっていうのを作るようにしていて、見る人にとっても誰かわからないとか、見る人にとっての誰にでもなるような、そういうフラットな形にするように心がけてます。なんか面白いですね。なんかこのパンツのこのラインと、このダウンのラインでなんか割れてるみたいな風に見えますよね。それも狙いなんですか？そうですね。普段はその自分の触覚とか視覚的ななんていうんですかね、プラスチックなので、そのプラスチックの曲線美みたいなものをある種意識しつつ、そこと現代人との表面的なリンクみたいなものを作品にするように心がけてます。これはじゃあ作るのにこのサイズだとどれぐらいかかるものですか？そうですね、大体このくらいのサイズですと、いろんなことを同時進行で進めるんですけど、そうですね、タイトにグッとまとめると大体2週間ぐらいで。
おっしゃってたかもしれないんですけど、はい、どうやって作ってるんですか？これは一度粘土といって水粘土で水粘土、はい、水粘土で一度この形を作った後に、石膏で型取りをして、なるほど、はい、そこに樹脂を貼り込んでいくという形で、そうすると粘土で作った形が FRP っていう樹脂に置き換わるという流れ、あ、そっか、石膏で作った中に FRP を入れる。そうですそうです。なるほどこの型に、はい、型取りをして、そうです、型取りを、はい、で FRP を流し込んで出して結構削るんです。そうですね。研磨をし研磨してて表面を、はい、整えてます。やっぱりパッと見てどこで見かけてもあ、菅原さんのだって分かるのも大きいかなと思います。手がないっていうのもやっぱその匿名性の中で。そうですね、まあ、このたまたまファッション的にこう手がなかったようなものを選択したんですけども、なるほど、はい、まあ、手というのは結構その動きがやっぱりあったりとか、そうですね、この作品に関してはその動きをあまり出したくなかったので、まあ、そのファッションも含めて手をあえて出さないっていう形になりました。はい、影響を受けた作家さんっていうのはいらっしゃいますか？そうですね、なかなかあまりいなくて、いないんだ。そうですね。もともとなんでそのじゃあ彫刻というかそれをやろうという。もともと母が、はい、彫刻をやっていた時期があって、で一応美術っていうものを、まあ、子供の時からまあ、教えてもらっていたのが大きい要因だと思うんですけども、そうですね、それが、そこから美術大学っていうものを選択して、やっぱり彫刻って動かないんですけど、やっぱり触ったりとかその360度からやっぱり見れるっていうことの、そのすごい説得力みたいなものがやっぱり僕の中ではやっぱり絵とはちょっと違うなっていうところがあって、それがすごい魅力で、彫刻を選択して、で美術大学に通おうと思って、はい、今に至ります。そっか、じゃあ、まあ、影響を受けた作家さんっていうと、お母さんっていうとちょっと直接的すぎますけどね。きっと影響を、いろんな影響があるそうですね、いろんなものを、まあ、小さい時に見せてもらったりとか、そういう経験の中でいろんなものから影響は、はい、無意識のうちに受けてるかもしれません。はい、菅原さんは今ちょうど個展を開催されていますよね。はいはい、どちらでやられてるんですか？外苑前のユーカリオというギャラリーで、はい、させていただいてます。今回の個展の見どころは？そうですね、今回、3年ぶりの個展で、まあ、今までの、3年間やってきたことを、一堂に公開するような、展覧会構成になっているんですけども、ユーカリオは階層が分かれていて、1階2階3階とそれぞれ別の世界観で、作品を展示していますので、それがすごい僕の中では一つの納得した点といいますか、見ていただきたい点です。はい、逆に言うと次回の展示とかそのグループ展の予定とかっていうのはあるんですか？そうですね、一応12月に、はい、天王洲にあるギャラリー UG というところで、はい、グループ展に参加させていただいます。もしかしたら、これを視聴してくださっている皆さんも、はい、行けるタイミングが、あるかもしれないので、ぜひ足を運んでいただきたいなと思います。僕も行きたいです。よろしくお願いします。はい。じゃあここからじゃあこの個展があって、そのグループ展があって、そこからの展望みたいなのって何かイメージはありますか？そうですね、やはり彫刻って見ていただく機会ってなかなかやっぱり立体物って難しいんですけど、やっぱりパブリックスペースに自分の作品を置くというのはすごい、僕の夢といいますか、いろんな人に見ていただくのが僕はすごい。例えばじゃあ日本の今ある中でパブリックスペースに置かれている彫刻とかで、なんかこうイメージされているものというか何かありますか？そうですね。イメージっていうかあれはっていうやつ。もう俺の以外全然面白くないから俺のだけ見てくれ。でも全然大丈夫。でもやっぱりなんていうんですかね、そのパブリックスペースにある作品ってやっぱり目印になるのだったりとか、そこに集まる人を動かすようなそういう魅力がやっぱりあると思うので、それこそなんていうんですかね、渋谷のハチ公とかすごいベタですけど、なんかああいったところに作品を置いてみたりとか、なんかいろいろ可能性が見えてくるような気はすると思います。人がたくさんいるところに作品を設置したいです。小池さん、何かありますか？そのパブリックに置かれている彫刻というかスカルプチャーのイメージ。そうですね、最近ですと、
六本木ヒルズの下に村上隆さんの新しい巨大な金色の彫刻ができたんです。はい、今週ちょっと収録があれですけど、雲が置いてあるってこと。雲のママンのちょうど横に村上さんの作品ができて、確かに六本木ヒルズだと村上隆さんのお花の彫刻なんですけれども、存在感があって似合ってるなと。で菅原さんはおっしゃる通り渋谷のイメージはこのコンセプトから言ってもとってもぴったりなんじゃないかなと。どんな作品、どのような作品をその e コマースに出品していただけるんですか。はい、今までその現代人をテーマにその佇まいとか表面性をテーマに、制作してきたんですけども、それのエディション作品といって僕の作品はコンセプト上同じ形がたくさんあっても成立するような匿名性っていうところでたくさん生産することができるので、たくさんといってもそんなにたくさん数があるわけではないんですけども、そのうちの何点かを、出品させていただく形に。ご興味のある方はね、はい、ぜひ楽しみですね。手に取っていただければと思います。では、本日は以上となります。皆さんもぜひ、私と一緒にアートとの出会いを楽しんでいきましょう。ご視聴ありがとうございました。それでは菅原源翔さんでした。